2014年7月ドラマ金曜日夜10時 TBS 系列家族狩り。ある家族の心中事件をきっかけに事件を取り巻く人々の家族とその葛藤を描く骨太な群像劇ということで、2009年に痛む人で直木賞を受賞した天童あらたの不朽の名作ミステリー家族狩りを映像化。まあとにかく重厚なサスペンスであることは間違いないんだけど、まあそのタイトルからしてね、ちょっと猟奇的な雰囲気すらね。ということで、とりあえずはどんな物語なのか、公式サイトのあらすじによると、児童ケアセンターの児童心理師日崎優子は主覧の父親駒田から虐待される女児玲子のことで胸を痛めていた。子供に何かあってからでは遅いとの悲痛な思いで仕事に向かい合っているが、その真剣さが周りからはうざったがられている。家に帰ればアルツハイマー型認知症の父清太郎と、そんな夫の看病に疲れた母民子の愚痴にぐったり、心の休まる場所がない。一方、高校教師須藤俊介は日々の目的もなく美術を教えている。恋人清岡美穂からは結婚を迫られているが、家庭を作ることに強い抵抗を感じていた。せめて暇を見て自分の作品を完成させ世の中に認められたい、画家として生きていきたいなどと夢見たこともあったが、才能のなさを自覚してしまっている自分がいる。そして警視庁捜査一課の警部補真美原光輝は単独で捜査するのを好む腕利きの刑事。過去に息子伊佐を事故で失った。それをきっかけに妻沢子は心を病み入院、娘真由美とは絶縁状態である。その一方で DV 被害者として出会った冬島彩芽とその息子健二に対して深い愛情を持ち、何としても救いたいと世話をする。そんなある日、俊介の住むアパートの隣で心中事件が起こる。少年が祖父と両親を惨殺し、遺書を残して自分も自殺していたのだ。密室での殺人であり、息子の手書きの遺書も残されていたことから、所轄は一家無理心中と断定。しかし、真美原は子供が親をこんな風には殺せないという独特の刑事の勘で、所轄の捜査結果に疑念を抱く。これは本当に一家心中なのか、なぜこのような事件が発生したのか。優子、俊介、真美原はそれぞれの自分たちの問題と向き合いながらも、好むと好まざるに関わらずこの事件に巻き込まれていく。なるほどね。まあミステリーでありながら、いわゆるヒューマンドラマも紡いでいくと。で、ヒロイン日崎優子を演じるのは日テレのあの話題作マザー以来およそ4年ぶりの連ドラ主演となる松行靖子。そして須藤俊介にはワウワウ TBS 共同制作ドラマモズシーズン2幻の翼にも出演中の伊藤敦史。で、一方真美原光輝には4月クールのテレ朝のボーダーに続いて、このクールもまた警視庁捜査一課の刑事を演じることになる遠藤憲一で、ちなみにそんな3人を取り巻く登場人物のキャスティング、まず日崎優子の母日崎民子に浅田美代子、父日崎清太郎に井上真紀夫、そして優子の相談相手でボランティアで子育て問題の電話相談をしている山賀陽子に財前直美、続いて須藤俊介の同僚で恋人の清岡美穂に山口さやか、それから元教え子で非行に走った時期もあったが現在は更生し一児の父となっている鈴木啓徳にはキスマイフット2の北山博光、そして真美原光輝の妻真美原沢子に秋山夏子、二人の娘で父親への反発から非行に走り少年院に入っていたこともあるが今は更生、結婚して娘が生まれ夫と共に小さな花屋を経営している石倉真由美には元 AKB48 篠田麻里子、その夫石倉哲也に佐野一馬、一方真美原の部下捜査一課の刑事椎村栄作に平岡優太、さらにヤクザの元夫の DV に苦しみながらも一人息子を必死で育てている冬島彩芽に水野美希、ちなみに真美原に愛情を抱いている。なかなかね、三人ともそれぞれの家族いろんな問題を抱えているっていうことでね。で、ところでこの家族狩り、今回のドラマ化に際してなんと構想から7年を要したっていうことらしくてね。
で、この夏、様々な鎖から身を解き放ち、自らの手に人生を取り戻そうとする人々の姿を骨太かつエンターテインメント性豊かにお届けする。とにかくね、見てる者に深く問いかけるような、そんなドラマであることは間違いなし。ということで、とにもかくにも家族狩り、楽しみにしたいと思いますね。はい。